もうなんか僕仲間とかそういうのが好きでなんか一匹狼ですっていうよりはみんなでこうやっていくとかいうそういうのが好きなんで、もう僕だけじゃなくてハチさんだったりとか、まあ、リュウキ君も大地君もやっぱみんなチームのことを思っているので、どうなったらチームがもっと良くなるかなってことをみんな常に考えてるんで、僕も常にこうチームのことをより考えていられるというか、まあ、日々の練習からまあ一緒に今4人でずっとやってるんですけど、まあ、それぞれすごい長所があるので、そういうところを盗みながら盗まれながら切磋琢磨しながら、試合では1人しか出れないので、その時に出てる人はもう4人の中の代表という感じで、今連戦ですごい厳しいですし、やっぱこうみんなで出てるのは1人ですけど、もうその中に4人のいいところが詰まっているというか、なんでチームキーパーです。ずっとこう6年間やってきて、ジュビロへの思い入れというかも強いですし、ジュビロで上のリーグに行って優勝したいっていう気持ちもあるので、もっともっとこうチームの力になれるようにというか、ピンチを救えるような頼られるようなキーパーにもっともっとこう成長して、その成長した姿を皆さんに見せます。なので、一緒に戦っていきましょう。そして応援をよろしくお願いします。